しゃカシャリンカ。皆さんこんばんは、元男の子の青木かのんです。今日はお知らせをします。でちょっとサムネイル見て驚かれた方いらっしゃると思うんですけども、私たち3組の LGBT YouTuber のキットチャンネルさん、カズエちゃんで私、初めての合同イベントというものを行います。で場所なんですけども、 YouTube スペース東京という六本木ヒルズの29階にある会場でございます。で日程が2017年の12月9日土曜日です。でね、今回のイベントは一部と二部に分かれていて、一部は朝の10時から夕方の4時まで、まあこれがね、なんだろう、これから YouTuber を目指してみたい、いろいろ動画をこう配信してみたいなっていう方向けの映像制作ワークショップになるんで、ここは私たちは出ないんですけども、メインは夕方の4時30分から8時半、トークセッション&交流会となっております。だから最初私たちが3組がねステージの上で登壇させていただくんです。どうやって生きてきたかとか、なぜ YouTube やってるのとか、いろいろな裏話を話させていただくという流れで、で後半は交流会なので、まあ、会場で皆さんと仲良く話すみたいな感じですね。ちょっとね楽しみなの、すごい。でそれは無料でございます、このイベント。あとね、18歳未満の方は保護者の同意書が必要みたいですね。でお申し込みの方法なんですけども、画面の下にある、予約フォームがありますので、そちらからご予約お願いします。この3組の LGBT YouTuber に会いたいなっていう方は2部のみのお申し込みの方が良さそうですね。そんな感じでちょっと、ね、もうすぐの日程ですけども、ご都合が合いましたらぜひ遊びに来ていただけると嬉しいです。これさ、昨日紹介させていただいたこの iPhone X なんですけども、これね本体がシルバーでもケースをねブラックにあえてしたんですよ。ちょっと最近黒にハマってて、で、まあ、表面が今までの iPhone ってシルバーとか、あとホワイト、ローズゴールドとかのねカラバリのやつって表も白じゃないですか、この画面の縁ら辺が。でもそう、10からね黒縁になったので、なんだろう、表だけ見たらなんかブラックなのっていうちょっといいよね。で今までそのホワイト系の縁の iPhone が好きだったんですけど、見てるとちょっとね目がチカチカしちゃうのかなと思って、初めて、まあ、10からこういう画面の周りも黒いスマホにしました。でね、なんだろう、このケースを外せばホワイトの色を楽しめるから、ちょっとねこうやってブラックの iPhone ですかみたいなように見えるケースを今はつけてます。それちょっと二面性があって楽しい。ケースを脱げばホワイトの iPhone で、ケースをつければブラックの iPhone みたいな。お気に入りということで、本日も最後まで見ていただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。